クロネコアマズライトチョッピーせーのクロネコチャンネル、イエーイ。さあ今回はニッパーで切ります。ニッパーでねバッチリパチンと切りましょう。はいはい、どうもこんにちはです。黒猫チャンネルの黒猫です。ありがとうございます。皆様いかがお過ごしでしょうか。寒暖差がねありますので、まあ、くれぐれも体調はですね気を使っていただいて、お互いに頑張りましょうと思う今日この頃でございます。さてまずはねこちらご覧ください。どうぞ。こちらでございます。これはスマトラ大平田クワガタの産卵セット、インドネシア、スマトラとアチェ州、インドネシアだっけ、うん、のクワガタですよ。ね、12月6日にセット組んでまして、1ヶ月と10日ぐらい経ったのかな、変化が見えております。こちら幼虫ちゃんがいてますね。ということは産卵自体はうまくいったみたいですね。はい、だいたいですねあと10日ぐらいしてから割り出ししようかなと思ってるんですけどね。これ書類ですね、大きい、さすがスマトラですね。書類でも幼虫がバカでかいです。そしてですね、はっ、ここにも幼虫ちゃんが見えている。はい、複数産んでるのは間違いないですね。よいしょ、いやー成功ですねこれは。やった！今スマトラのね産卵実験してるとこなんですけど、これはね産卵木プラスマット、産卵木2本入ってます。産卵木プラスマットでどれぐらい産むのか、あとはマットだけでどれぐらい産むのか、それをね調べたかったんですね。で産卵木バージョンはこれでもう産卵確認できましたので、今日はねマットバージョンの産卵セットを組んでいこうかと思っております。どちらがたくさん取れるのか、やっぱこう木をガリガリ削るのは大変なのでマットだけの方が産むかもしれない、そんな風に思ってるんですけどね。ちょっと結果が気になる。マットだけでたくさん産むんだったら産卵木いらないですからね。とまあいうことで、今日はそんな感じで産卵セットをねいくつか作っていきたいなと思います。うん、まずはね同居してるクワガタを同居解除する、ちょうどね1週間ぐらい同居してもらいました。こちらが同居セット、ブルマイスター、スマトラ、そしてパラワンです。メスがこういう風に隠れてる。メスはね交尾終わった後オスから逃げてこうやって隠れる行動を取るんですね。うん、ということでこれはねもう交尾終わってます。まあ、ブルマイはちょっとわかんないですけどね、そういう行動取らないんで。さあということでこのセットまず解除していきましょう。まずはブルマイちゃん、はっ、まあこれも多分終わってるでしょう。逃げる。はい、オスちゃん、オスちゃんでございます。そしてメスちゃん、この子の産卵セット組まないといけないですね。そしてパラマン、はっ、オスでかいですよね。よし、これ切らなきゃいけない。さあ今回はニッパーで切ります。お、怒ってますね。ニッパー挟んでる。ちょっとあれ、ニッパー切れねえな。うわ、ニッパー挟まれた。よし、切れた切れた。ね、触覚切ったりってさ、やばいからね。気をつけながら、切りましょう。ほっ。こちらも、なんかニッパー切れ味悪いな、これ。よし、まあ、切れたかな。無事に切れました。餌食べてもらおう。怖いな、やっぱでかいからな。そしてメスを取り出す。メス、無事ですね。はい、顎縛りしてたんでバッチリ無事でございます。木を潜んでるでしょう。そして肝心のスマトラ君です。お疲れ、顎縛り大変だったね。まあスマトラもね、パラワンも、特にスマトラの場合はね顎縛りすごく嫌がるんですよね。
頑張ってくれたと思います。ニッパーでね、バッチリパチンと切りましょう。これ結構硬いよね。よし、切れた。もう一個、こっちも。一週間ぶりだね。うぅ、硬いよ。切れた？ちょびっと繋がってるんだけど。よし、切れた。わぁ、ひっくり返った。さあ、メスちゃんは無事か？お、大丈夫？大丈夫だね。よーし、無事でございます。あ、ごめん。無事でございます。はい。交尾完了でしょうね。お疲れ様でした。じゃあ産卵セット作るんですけど、マットはね、産卵一番使いたいなと思います。やっぱ同じ条件で比べた方がいいですしね。今、スマトロ君産卵一番のマットに材料を埋め込んで産んでるんで。はい。今回はね、産卵一番だけで、作ります。基本的にね、産卵セット全部同じセットですね。じゃあ作っていきましょう。産卵一番ほんとよく産みますよね。虹色もね、とにかく爆散してますし、平田も産んでくれた。やっぱり産卵に適したマットなんだなと思います。このクヌギのね、 100% のこのパウダー状のマット、なんかふわふわなんですよ。すごい気に入ってますね、僕も。さあ、ではね、混ぜていきますけど、とりあえずグッて握って団子ができるぐらいの、うん、水分量にしてみましょう。まずは加水。一応説明書にはね、10リットルにつき 600ml って書いてあったぐらいの加水具合がいいっていう感じですね。まあ、こんなもんかなと思います。では混ぜていきましょう。はい、混ぜること1分。うん。いい感じじゃないですかね。はい、水分量これぐらいでいきたいなと思います。今回は3セット作るんで、あれかもね、足りないかもしれない。10リットルでは。で、だいたい下8割ぐらいを型詰めで、あと上にふわっと乗せる感じで3ランセット作ります。全然足りないですね。さあ、まあ一回型詰めしましょうね。今回はガチガチです。とにかく固めが基地。いきます。ふう、だいぶ変わりましたね。はい、こんな感じで全部いきます。やった。ああ、しんどかった。かなりガチガチ。こんな感じで、ここまでガチガチに固めました。あとは適当にふわっとマット乗せる。適当です。こんなもんで十分。ね。いや、本当に。なかなか、重労働ですよ、これは。母言ってるもん。ね。片詰めするのはね、基本的に木と同じような状態を作るためと言われてますね。よし、オッケーだろ。そうして、転倒防止のね、網を適当に入れまして。はい。これちょっと大きいのないんで、二つちっちゃいの入れて。こんな感じで。で、ゼリーを乗せましょう。はい、できました。いやー、投入ですね、これで。まずはこの子、スマトラちゃん、スマコちゃん。スマコちゃん、投入。さあ、あとは頑張ってくれ。そして次はこの子、パラワンのパラコちゃん。違いが全くわからない。パラコちゃん、ちょっと不説かけてるね。はい、投入。そして最後は、ブルマイのブルコちゃん。ね。この子いっぱい産むと思う。投入。さあ、全投入終わりました。頑張ってもらいましょう。お疲れ様でした。ということで、ブルマイちゃん。
パラワンスマトラですね。ラベル貼りました。そうですね。まあ、一番はこの子がマットだけでどれぐらい産むのかというのを見たいんですけど、まあ、同じ条件でパラワンとスマトラ、どっちがたくさん産むのかなというのも気になったりしますね。いろいろ検証できて楽しいと思う。じゃあ今日はこれでお別れです。またよかったらコメントなんかで感想教えてください。黒猫チャンネルの黒猫でした。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。